魔女の死に乾杯。私は初めて知った。魔女が死んで喜ばれるほど疎まれていたことを。人が死んで安心したとは胸くそが悪い。口が悪いくせにその声は優しくて、私は恋に落ちた。決して手が届くことのない相手だと分かっていたけれど、そういう意味においてはありえない訪問者だった。どのようなご依頼でしょう？湖の魔女殿のお宅で間違いないだろうか。素直にその名を呼べたならどれだけ良かっただろう。惚れ薬を作ってほしい。こうして魔女は惚れ薬によって失恋した。私は自分にさえ嘘をつけない。